本日のストップ高銘柄はこちらになります。一つずつ解説していきます。シントホールディングスはアパレル事業や貿易事業を行っている会社です。急騰した理由は医療用マスクの大口販売で売上を10億円計上したからです。コロナ関連です。医療用マスクはコロナが収束するまで必要とされるので、今後も売上が上がる期待もありますね。グローバルウェイは転職、就職情報サイトの運営などをしている会社です。急騰した理由は今期最終損益を赤字縮小に上方修正したことと暗号資産交換所ビットマートとの契約締結をしたからです。暗号通貨関連です。2月21日にビットコインが最高値をつけていましたが、一時的に下落していました。最近は価格が戻ってきているので、暗号通貨銘柄は要チェックですね。サインポストは金融機関、公共機関に向けたサービスを展開している会社です。急騰した理由はファミマと無人決済の実用化店舗をオープンすると発表したからです。コロナの後押しもあったのかもしれません。日本で無人決済が受け入れられるのか楽しみです。メディシノバは医薬品開発を行うベンチャー企業です。急騰した理由は米国保健福祉省米国生物医学先端研究開発機構との提携を発表したからです。米国の会社ですが日本に上場しています。築地大市場は水産物の加工製造販売などをしている会社です。急騰した理由は株主優待制度を導入すると発表したからです。株主優待制度を取りやめる会社が多い中、新規で株主優待制度を導入するそうです。個人投資家に注目されそうな材料です。毎日、その日にストップ高した株の紹介と簡単な解説をする活動をしています。もし、今後も継続してほしい、また見たい、ということであれば、ぜひ、チャンネル登録、いいねをお願いします。